父と子と聖霊のみ名によって、アーメン。大天使聖ミカエル、戦いにおいて我らを守り、悪魔の凶悪なる計りごとに肩締めたまえ。天主の彼に命を下したまわんことを服して願い立て祭る。アー天軍の総帥、霊魂を損なわんとて、この世を徘徊するサタン及び、その他の悪魔を、天主の道からによりて、地獄に閉じ込めたまえ。アーメン。父と子と聖霊のみ名によって、アーメン。